崎チャンネル。じゃあ、こんにちは。さあ、今日は9月9日です。はい、救急の日。10月9日ですね。あ、10月。はい、10月9日です。はい、特急。はい。特急電車みたいな。そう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 。スーッと行きますよ。はい。もう喋ることないからね。すごい適当なこと言ってますね。今日もう5本目。はい。でも早いね。意外と早いですね。うん。1時間半ぐらいだもんね。はい。で5本だからね。ちょっと今日は余裕がありますね。うん、あるね、あるね、はい、うん。さあ、ということでね、はい、今日はですね、ロッテ、はい、行きましょう、はい、優勝しちゃったっすね。イエーイ。まだわかんないからまだわかんない。今日9月28。まだわかんない。イエーイ。51年ぶり優勝いやの可能性もありますね。そうそう、出てる時にはシーズン1位はね、はい、優勝で、じゃあ優勝してたらおめでとうございます。さあ、ということで、はい、ロッテね、うん、昨年のじゃあドラフトチェック、はい、はい、1位鈴木翔太、うん、ね、法政から、まあ、こちらもね、はい、あの抽選外してね、うん、早川行って、はい、で外してで、まあ、左が欲しいというところで、はい、鈴木翔太、うん、まあ、前半ね抑えてでも勝ち星つかないっていうところでね、ちょっと勝ち星がね増えなかった。何試合投げてます？20試合登板、うん、で先発12回、防御率4点、はい、で1勝4敗、はい、だもうちょっと、まあ、うまく援護してやってれば前半4勝ぐらいはできてたんちゃうかなと思うけども、はい、やっぱりこのプロの壁だね、うん、あのもう体力低下っていうところで、やっぱ1年間戦う体力はなかったかなっていう感じもあるし、はい、やっぱり対左に対しての被打率が高すぎて、うん、まあ、もうちょっと対左に対しての攻め方っていうのをやっぱ技術として、だからここがねアマチュアとプロの差なのよ、はい、要はアマチュア時代にそこそこいいって言われてる人たちっていうのは、うん、自分の得意な球だけ投げとけば打たれないんだよ、はい、うん、だからそこには磨きかかるけど、だから不得意なことしなする必要ないんだよ、はい、でプロ入ってくると、うん、自分の得意なことだけしてても打たれるから、うん、それでうまく回らないから、はい、そこからやっぱ投球術っていうのを覚えていかなきゃいけないなっていう、はい、まあ、これはね早川とかにもね、うん、言えることなんだけどね、はい、でまあまあまあっていうところだね、はい、で2位中森俊介、うん、ね、あの明石商業から、はい、1、2軍登板なし、うん、育成かな。そうですね。で3位小川流星、ね、こちら1軍13試合3打数ノーヒット、はい、2軍では51試合、はい、打率1割8分1厘よう1割8分1厘で1軍上がってこれだな、うん、逆に。で、川村時人、うん、清佐道都大学、はい、ね、あの、あ、シシャモありがとうございます、美味しかったです。ん、何シシャモ、シシャモ、この、あの地元が、はい、あの北海道の、うん、そのシシャモが有名なところで、はい、俺あの解説の時に、はい、そういう話になって、はい、俺本物のシシャモって食べたことないかもって言ってたら、はい、送ってきてくれて、川村投手の地元のその漁業組合の人たちが、すごい言うもんですね。めっちゃ美味しかった。オスとメスを送ってきてくれて、18試合登板、はい、で先発3回でね3連勝、うん、この前もね投げて、はい、しっかり勝ち切って、うん、防御率 3.82、はい、まあまあ頑張れてるね、うん、いい感じだって2軍では防御率 1.64 だからね。あ、それは10試合登板で、うん、そうそう、だからやっぱりねこれ1点台が1軍で活躍する目安よ、うん、でその後、ドラフト5位が西川、東海大相模、外野手、はい、2軍で74試合1割6分ホームラン3本、うん、まあまあここからだね、高卒だからね、はい、っていうところで、はい、今年は評価、あ、評価か、うん、A マイナスです。あ、初めて出た A マイナス、はい、まあ2人ね、うん、1軍で頑張れてるっていうところもあるし、はい、うん、でもまあ A まではいかないから、うん、A マイナスです、はい、っていうところでね、まあまあいい感じで、そうですね、はい、うん、できてるんじゃないのかなっていうところと、はい、まあ、今シーズンねチーム成績で言うとですね、防御率 3.64、うん、こちら、パリーグ5位、打撃2割4分6厘は、パリーグ今楽天と同率3位、はい、盗塁101個は最多、いやすごいな、うん、でツーベース200も一番多い、うん、だこういうのが大事なのよ。そうですね、やっぱツーベースっていうのがね、長打が少なくなってもツーベースで点を取っていくっていうね、はい、っていうところで、うん、まあ、今年のやっぱりロッテのウィークポイントはやっぱ先発なんだよ、1年間見れて、はい、だから、うん、あの終盤やっぱ勝ってた時っていうのは先発がいい形で試合作ってたから、はい、そういった意味も勝ってたっていうところで、今年のドラフト戦略、はい、ちょっと余裕を持っていけるんちゃうかっていうね、はい、うんうん、ここからしっかり上昇軍団を作るために、はい、計画的に目先の利益じゃなくてやっと取り組める時期に来たっていうところで、うん、はい、すごい大事なドラフトになります今日。おー、今年は、はい、でも知ってるんですよ。まあそれ知ってますよね。1位ロッテは知ってますよね、うん、誰行くか、はい、発表しましょうか。はい、お願いします、はい、第1回選択希望選手千葉ロッテ、
小園健太投手、私立和歌山高校。へえ、はい、小園くんですか。はい、はい、やっぱりもうね、そこまで大卒社会人、うん、はい、まあ、いればいるに越したことないよ、はい、でも俺はやっぱ佐々木朗希もいい感じで来てるっていうところで、うんうんうん、若い選手で上昇軍団を作っていくことを考えたら、はい、今のいる人たちの大卒とかの、はい、だから今年ね、おじばもうこの放送には受賞してるのかな、はい、今現在9勝だけどね、うん、おじばでこの川村ね、うん、ドラフトで取った、はい、で鈴木っていうところと、まあ、石川美馬、うん、で、岩下、うん、で種市がね、はい、あの故障から復帰、多分来年はできると思うから、うん、で種市、うん、っていうところと、まあ、リリーフはね、佐々木シアが今年よくなって、はい、で唐川、松田、うん、っていうところと、まあ、楽天来たら大野とか、はい、田中で、まあ、外国人選手入っていけば、ね、先発ロメロもいるし、はい、そんな、まあ、いたはいたでいいよ、うん、でもそんなにの一番かっていうところで、はい、やっぱここから若いの取って、はい、上昇軍団で長期政権みたいな感じになってくると、うん、この森木君とか含めた、うん、だから森木、小園、風間、うん、はい、含めたどれかを言った方がいいと思う。あ、俺風間くんかなってポエムあるんだけど、はい、あの山口が明桜高校で後輩っていうつながりもあるけども、はい、うんうんうん、結構ロッテは関西地区少ないの、はい、へー、そうですか。結構藤原とか、あ、そうですね、大阪桐蔭とかもあるし、うん、はい、あの増田とかもそうだし、うん、あ、安田選手も履正社だ。そうそう、結構ね、関西地区 の、はい、あの高校生で、まあ、昔言えばね、西岡とかも、はい、あのそうだし、うんうんうん、取ってくるんだよ、はい、だから俺はこの私立和歌山高校の小園健太1位しようかって、うん、へー、確かに高校生のピッチャー、また去年も、あ、その一昨年佐々木朗希投手だし、うんうんうん、その前も藤原選手、安田選手ってこう、うん、若い人結構取ってるんで、うん、その選手たちがこのもっと上がってきた時にすごい強いチームになりそうですね、うん、そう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 、うん、だからそういった意味でもやっぱここは高校生、はい、一発いった方がいいんちゃうかっていう。そうですね、うんうん、俺ドラフト2位も知ってる。あ、やっぱさすがロッテだけあって2位も知ってるんですね。発表しようか、はい、第2回センター希望選手、はい、千葉ロッテ松川晃、うん、私立和歌山高校、うん、バッテリーです。おー、バッテリーで取っちゃう。はい、はい、あの高校生の中だったら一番評価高い、うんうん、でやっぱロッテは、はい、まあ、去年さ、あの佐藤を、うん、あの一昨年、はい、取って、まあ、ここ育てなきゃいけないんだけども、はい、あのまあ、1年目が残念ながら一番うまかったね、うん、だからここも今ちゃんとしとかないと本当に守備がちゃんとできなくなるから、うん、今もうチームでちゃんとどうにか勝負どころなんだけども、はい、で今田村でしょ、うん、で取ってきた加藤でしょ、はい、まあ、パッとしないのよ正直、うん、どれも、うん、そう考えたら、はい、ここで一発、まあ、佐藤取ってるから年はね、はい、大卒だよ、だここで一発高校生取っといて、はい、でちゃんとキャッチャーの数も全体的に少ないから、うん、でまあね、こんなこと言ったんだけど、はい、もう江村吉田はね、はい、っていうところもあるからね、はい、まあ、もうとはっきりとは言わないよ、はい、っていうところもあるから、うん、ここでしっかり松川取っといて、はい、育てていって、うん、いい感じでシフトセンティみたいな、はい、うんうん、小園のバッテリー、はい、和歌山のファンはロッテのファンになるっていう、うん、おー、いいですね、うん、この2人で、うん、俺は何気にいいと思うよ、はい、あとですね、はい、あのうちのスタッフ、はい、おすすめ選手がいるんです。あー、ロッテに、もうロッテはこいつやろって、はい、もう確かにって言って、うん、ドラフト3位で、うん、太田大成選手、はい、関西国際大学181センチ90キロ、増田の後輩です。ああ、そうなんですか。はい、ロッテ、うん、あるんちゃうかっていうね。へえ、そういったつながりでも、あと近畿地区好きだからね、はい、3位で、うん、うん、まあ、4位ぐらいでいいか、うん、増田と一緒で、はい、4位ぐらい、ね、うん、まあ、あとは、うん、やっぱピッチャーも欲しいよね、もうちょっとね、もうちょっとその大卒とか、そうそう、うん、であとで言うと、うん、まあ、JR 東日本の山田投手左、はい、だからまあ2巡目以降でね、はい、余ってたら山田流星投手、そうそう、うん、とかっていうのもまあ俺はいいかなって思うし、うん、俺このパターン余ってないよって言われる可能性があるからね。確かに山田流星投手余ってない可能性ありますね、結構ね。余ってない可能性ある。ありますね。2位は余ってんじゃない。2位はいけるで、松川もしいいからやっぱり小園とそこは行きたいよね、バッテリーで、あー、うん、いいからやっぱそこをね、うん、はい、一押しで。でもあの松川投手あれなんですよね、阪神ファンなんじゃないですか。おじいちゃんがね。あ、おじいちゃんが阪神ファン。そうそう、だからセリーグは今日阪神、パリーグはロッテでいいや。あ、そういうこと。あ、そうそうそう、ロッテでいいやん。なんかあれ名前に虎が入ってるんですね。そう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 、はい、だから俺は何気にそこもいいかなっていう、うんうん、ところもあるし、はい、あとはこのね、三菱重工ウエストの森森翔平投手、うん、とか、うん、あとは高卒だと、そうだね、あの東海大相模の石田投手とか、
左隼人投手、やっぱ左がねちょっと少ないからね、はい、でそういったところでもいいし、あとはあのこの佐々木おすすめこの、早稲田徳山法政三浦、法政山下、早稲田西垣慶応森田、はい、この6大ビッグ5、この選手たちを取れたらいいかなと。あと創価大の鈴木優斗っていうのもね、はい、左ピッチャー、あのまあここも面白いかなっていうねところはあるけどもね、はい、で何気に新潟医療福祉大学からの桐敷、投手左、はい、っていうのもいい、ね、だここら辺のとこいいっときたいかなっていう、ね、そうですね、まあ、左ピッチャーが欲しいってことですね、そう、やっぱリリーフもちょっと左がね、薄いんでね、はい、そういったところでも左いてもいいかなっていうところで、はい、まあ、小僧の松川の、はい、和歌山コンビを1位2位でいって、今の言った人たちを3位以下で取って、で、関西国際大学 の、はい、あの太田、増田の後輩を取っていくっていう、ね、多分これだと思う、ロッテは。なるほど、知ってんですもんね。そう、知ってんだよ、そうですね、だって今日もう10月9日よ、全然ですよ。9月28日9月28日です違うよ、10月9日よ今日。そうですね、動画出てる日はね出てる時にこの私たちも見ながら、いや今だったらこう言わないと思ってるかもしれないし、それある。ありますよね。でもこれも、はい、妄想だから。そうそう、楽しんでるだけです。そう、ね、予想というかね。ロッテファンの皆さん、分析はしますしね。そうそう、してるしてる。はい、ね、ロッテファンの皆さん、はい、今日10月9日、優勝おめでとう。はい。